ました。何でしょう。題してメンバーの気持ち柔軟性チェック。普段二次コンのライブとかですごい体を動かしてるじゃないですか。そうだね、動かしてますよね。まあでもそういった時も柔軟性って大事なんですよ。まあ柔らかい、一番柔らかい人と一番硬い人うわ炙り出したいと思います。炙り出したい。分かっちゃうよ。一番硬かった人には、まあ、宿題と言いますか、宿題と言いますか、宿題十字架と言いますか。頑張れ。いけるよ。おお。すごい。頑張ってきて。子供って。
の足首を、はい、僕の足首をお尻にくっつけました、はい、持って片足ですか？あ、片足だけ、はい、左足でお尻にかかとをくっつけました。え、めっちゃいいかも。これ着いたらクリアです。おー、つかない人はちょっと手を緩めていただいて、つかなかったらかかととお尻の距離を測ります。あ、なるほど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 。基本すっくはずです。あ、つかなかったらやばい。つかなかったらやばいです。やばい、やばい。じゃあ行きますね。じゃあ左足でチェックをさせていただきます、はい、これこうでやっぱ、そうです、そうです、はい、で、寝ていただいて、エモい、持ってる、すごい、めっちゃいい。合格。やったー。まあね、まあね、みんなね、自信あるって言ってね、ポンポン行きましょう。早いな、サクサクだ。はい、合格。はい、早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 い、まあ、いけるね、もしかしていけるよね、こんなんで。合格。これも下に下がらないから。
し。おあえ待って結構あるんですか。できちゃいました。めちゃめちゃ柔らかい。うん、合格できた。1,2,3 とやっていったんですけれども、結果の方、はい、長谷さんよろしいでしょうか。結果の方姿勢チェックをしたい。わぁ、力入ってた。片方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。